Peggy 16. ストーリーでまあ一番大きなキーワードとしてあるのは呪いです。まあプレイヤーはもう前回と同じくダークリングっていう、まあその呪いの印がまあ体に現れてしまったと。でその呪いを解くためにまあ今回の舞台となる国へやってくるんですけども、まあ単純にその呪いを解くというだけではなく、その呪いを解くためにまあその例えばより大きな呪いをと対峙しないといけないとか、そういった呪いとの戦いっていう部分を、まあ、ストーリーのテーマとしています。The appeal of Dark Souls for me is hard to quantify. I think I can sum it up by saying it's the best game I've ever played, and I'm 41 now. I've been playing games since I was 5 years old, video games, and it's just the most enjoyable experience I've had playing video games, to the point that it's ruined other video games for me. そうですね、まず第一には続編でありますので、そのダークソウルのコンセプトっていうのを、まあ、より続編としてどれだけ強く打ち出していけるかという部分を、まあ、最初に考慮していたと思います。まあ、大きくは2つぐらいあってですね、まあ、1つはその達成感という部分、やっぱりダークソウルっていうのはその困難を超えた達成感という部分が、まあ、その最大のゲームのポイントであると。でもう一つが、まあ、緩いつながりという部分、まあ、他のユーザーとまあ、その達成した喜びとか苦しみをその共有するっていう、まあ、独特の仕組み、まあ、それを達成することをまず第一に心がけて、作っておりました。ダークソウルで、重要視した点というのは、キャラクターとそのマップ、その関係つながりですね。そこで、一体何をやっている、ものなのか、どんなことが、背景に起こっているのか、歴史上で、何か起こった後その場所に、その人がいて、その人が何をしようとしているのか、でそれがおそらくそのキャラクターの表面上にも現れていて、それは敵であっても NPC であっても、何かしらかその世界観の一端を担っているものなんですね。そういった、表面上に現れ出てくる、感情的な部分、それからその人の背景部分、そういったものを、重視してデザインしてきました。It all starts, all the brainstorming starts inside From Software, and they come up with a big plan. They write a script in Japanese, and I will run through the whole script, translate it all, and we'll have a series of meetings. まあこのタイトルに限った話じゃないんですけども、やっぱりそのフロムソフトウェアでゲームを作るときっていうのは、まあ、大体最初にストーリーがあるパターンというのは非常に少ないです。やっぱりそのゲームのコンセプトというのがまず最初にあった上で、じゃあそれを生かすためにどういうその世界で冒険させればいいかっていうアプローチの仕方をします。まあ、変わったという話そのままできるかどうかわからないんですけれども、非常にこのゲームはユーザーの体験を重要視している、タイトルだと、思っています。
で、すごくデザインで重要視していることを今回そのディレクティブにあたって気をつけたところっていうのはその感情、ユーザーの感情ですね。そういったいろんなエモーショナルな、移ろいみたいなものが、デザインに、どういうふうに反映できるか、そういったところを非常に重要視してきました。やっぱりその達成感が重要なゲームだとは考えているので、その達成感を得るためにまあどういう体験を しなきゃいけないというかしてほしいかというと、まあ一言で言うとまあ心が折れそうになるという部分ですね。まあ先ほどお話したようにまあ呪いを受けて、実際その呪いを解くためにやってきた場所がまあなんかすごいひどい場所で、まあ散々死ぬというまあひどい目に実際に遭いますと。ただまあそれはそのまあ、ひどい目に合わせたいから合わせているというよりは、まあ、それを乗り越えてほしいという、まあまあ、気持ちで、まあ、作ってはおります。Dark Souls is like, it's like a, it's a game, and I think games have forgotten to be games. It's like, there was a great quote from Miyazaki-san who said, film should stop being more like games.Games should stop being more like films, and they should both try and be more like themselves. やっぱ作ってる中で、あ、ダークソウルってこういうゲームだったんだって、まあ、発見した部分も多々あります。まあ、それだけ懐の深いゲームなんだと思います。